今回は strange fruit 奇妙な果実っていう、なんていうの、 strange fruit という歌を取り上げます。 Billie Holiday っていう有名な歌手、この人は Billie Holiday というのは、有名な女性の歌手で黒人歌手、1915年から1959年まで生きた人、44歳ぐらいで死んだ人なんですよね。まあ最後にはあの、なんていうか、ドラッグとそれからアルコールでこう、まあ体が蝕まれて結局病気で死んじゃったんですけどね、44歳で。まあ波乱万丈というか、まあ大変に苦労した人なんですね、この人ね。そういう有名な人でも、あの、全然教育受けてないのにね、教育受けるところじゃないの、もう13歳の時に娼婦にならないといけなかったぐらい貧乏でもうめちゃくちゃな生活してた人なんですけどね、13歳でですよ、13歳で働けなきゃいけない、ところが13歳で働くところないんですよ、あの黒人の女の人がね。で学校ももちろん行けないっていうか、学校ももうなんかサボってたらしいですね。全然もう学校行かずに、学校に行ってもなんか馴染めなかったんでしょうね。もう個性豊かだし、それからまあいろいろと荒れ狂った家庭に育ってるからね。でまあそれはともかく、私このビリー・ホリデーが1939年に歌った歌、もともとこの歌はあのもうちょっと前に歌わあの作られたんですけども、まともかく1939年にこのビリー・ホリデーという極めて有名なこの人が歌ったがゆえにむちゃくちゃ有名になった歌らしいんですね。でまあこれ以外にこの人だけじゃなくて、いろんな人が歌ってきたものすごく有名な歌なので、ものすごく短くて簡単な歌なんですけどね。でもまあぜひともこれは極めて重要だから紹介したいと思って、まあ、皆さんすでにご存知かもしれないけど、僕自身の勉強も兼ねて紹介したいと思ったんです。で、まあ、この歌詞の意味とか文法とか発音について見てみます。はっきり言ってそんなに楽しい歌でもなんでもないです。それどころか深刻な辛い悲しい歌です。しかしこれは絶対避けて通れない、この社会の、この社会の一番の、なんというのかな、社会に救っているこの癌、病巣をえぐるような歌ですね。で、まあ、エイボー・ミーロポールって読むのかな、これ。これはあのアメリカン、ジューイッシュ・アメリカンだそうです。この人が1937年に書いたんですね、作詞して。で、2年後に、ビリー・ホリデーがそれを、まあ、紹介されて、で、歌ってみたら、むちゃくちゃヒットしたんですけどね。で、これに関してね、この歌は実はなんていうの、人種差別、レイシズムね、アメリカにおける人種差別とか、それから特にその人種差別のゆえに行われるリンチングね、リンチングに反対して、こんなひどい人種差別はやめよう、そして、こんなひどい人種差別のゆえのリンチなんてやめよう、リンチで言おうわね、警察の手を使わずに自分たちで勝手に結託してこいつ気に食わんから殺せって言われて、みんなで寄ってたから、特に白人たちがね、例えば黒人たちを、木に吊るして、で、勝手に自分たちで殺しちゃうんですよね。そういうようなリンチングね、日本語でリンチっていうやつがよく行われてたんですけど、そういうものに反対して、これは悪いことだっていうことを訴えるために、社会的なメッセージとしてこの詩を書いたんですね、この人は。1937年ね。で、その社会背景としては、2000人近く、1953人の、だから2000人ぐらいのアメリカ人たちが殺されたんですって、このリンチによってね。そのうち4分の3の殺された人たちは、黒人だったというふうに書いてあります。これはまあウィキペディアに書いてあったんですけどね。で、ついでながらのビリー・ホリデーってどんな人か僕あんまり知らないんです。あんまり知らないから、ネットで、
ちょろちょろと調べたことをね、僕なりに勉強になって、おお、これはすごいと思ったから、ちょっとな、にわか漬けの知識ですけども、ちょっと紹介しておきますね。で、もっと勉強して、ビリー・ホリデーについて詳しく調べて、詳しくなったらまた紹介しますけどね、今のところはもう、にわか漬けの、ウィキペディアで調べて、ちょっと調べただけの知識ですから、適当に聞き流してください。でも一応特に重要なこのビリー・ホリデーについて理解する上で、まあ、ぜひとも重要な、部分だと思われる部分をちょっと紹介しますね。で、もともとビリー・ホリデーっていうのは、これはなんていうの、芸名でね、これはもともとエレノーラっていうものかな、エレノーラ・フェイガンっていうんですよね、実名は。で、この人は1915年に生まれて1959年まで44歳ぐらいまで生きた人なんですけども、このビリー・ホリデー、実名はこれなんですけどね、ビリー・ホリデーの親は、お母さんはサラ・ホリデーって言うんですね。で、お父さんはクラレンス・ホリデーって言うんですね。で、クラレンス・ホリデーはね、お父さんはジャズ、自分がジャズのミュージシャンになりたいからということでね、なんていうの、勝手にこの子が生まれる、ビリー・ホリデーが生まれる前にもう早速もう失踪しちゃって逃げちゃったんですよね。よくある悪い父親ですけどね。で、逃げちゃったんですよ。父親としての役割全く果たしてない。だからこのお母さんは一人で育てたんですけど、なんとこの人は19歳で、この子を妊娠した。19歳で妊娠してたんですよね。で、19歳で妊娠したもんだから、これ親が怒ってね、親が怒って出て行けって言われて出て行かされたんですよね。で、出て行かされただけじゃなくって、ね、なんていうのかな、全然経済的サポートも何にも受けられなかったんですね。ですから、このお母さんはね、この子を連れて全く一人で、女で一人で、しかも黒人の女の人のこの当時ですよ、1915年当時ですよ。ですからその当時に黒人女性が一人でニューヨークとかペンシルベニアとかニューヨークあたりで働くっていうのは大変なんですよね。まあ、ところでさっきちょっとちらっと言ったけど、ペンシルベニアのフィラデルフィアで生まれて、このビリー・ホリデーではね、で、ハーレム、ニューヨークのハーレムで、活躍した、後になって活躍した人なんですけども、まあ、この辺りでですね、このお母さんも、まあ、働いたりいろいろ生活してたんですけども、そんな黒人女性がね、そんなのこの1915年当時にね、一人でまともな仕事がしてまともな生活できるはずないんですよね。白人女性でも難しいんだから、それもむちゃくちゃですわ。 ですから、まあ、トランスポーテーションジョブズというものをやってたんですよ、つって。どういうことかというと、トランスポーテーションジョブズというのは特別な言葉で、これ結局ね、列車の中で客車がありますよね。お客さんが乗ってる客車がありますね。そこ、パッセンジャー・トレインズね。そこに、で、売り子みたいなことをしてたんですよね。パッセンジャーズに対してね、ジュースいかがですか、ビールいかがですかとか言ってね、まあウェイトレスみたいなことをしてたわけですよ、要はね。そういうシーンっていうのは、そういうシーン、それに似たシーンは僕映画で見たことあります。マルコム X、マルコム X ね、マルコム X という映画ありますよね。スパイク・リー監督が映画撮ったでしょ、作ったでしょ。その映画の中でマルコム X に扮しているデンゼル・ワシントンがね、こう、そのトランスポーテーションジョブをやってましたわ。客車の中でね、白人の旦那様方、このビールはいかがですかとか言ってね、やってたんですよ。そういうマルコム X の若き日のなんていうの、そういう場面が描かれてました。多分そういうようなことをやってたんだろうなと思って僕はこれ読んでたんですけどね。まあそういうような仕事をサラ・ホリデーはお母さんはやってたんですよ。ところがこの仕事にね、仕事やってると常に外出て長い間、まあろくに家に帰れないんですよ。仕方がないから、なんか親戚に預けられて、
お母さんはずっと外で、ずーっとね、おそらくは1ヶ月に1遍ぐらいしか帰ってこないから、よく知りませんよ。ちょっとよく知りませんけども、ともかくあんまり家に帰ってこられないんですよね、仕事で忙しいから。なら、こう寂しいけども、この子供のビリー・ホリデーは親戚で育てられて、で、たまにお母さんが帰ってくるわけです。で、たまにお母さんが帰ってきたときに、たまたまね、11歳のときに、このビリー・ホリデーがですよ、11歳のときに、近所のおじさんがね、このビリー・ホリデー、11歳のビリー・ホリデーを犯そうとしてってるところに、ちょうどこのお母さんが帰ってきたんですって。で、ポカーッと 殴ったかなんか知らんけども、で、訴えたんですって、お母さんがね。で、結局、ビリー・ホリデーを犯そうとした、隣人、近所のね、おじさんは、まあ、なんていうかな、韓国に逮捕されたそうですけど、で、まあ、すでに11歳の時に犯されそうになったと。で、なんだったっけ。で、いろいろあってね。で、まあ、ともかく、母一人子一人、しかも黒人の母一人子一人、しかも、その当時、1910年代、20年代って言ったら、大変な時代ですよ。黒人にとって、それは大変な時代だったでしょうね。よくわかりませんけど。もう、それは大変だったと思います。です。だから1929年の段階ではすでにね、お母さんと子供であるビリーが、ね、ビリー・ホリデー本人とお母さんと両方がね、1929年の段階で2人とも娼婦になってるんです。娼婦、プロスティテューツ。1929年の段階といったら、例のあれですやんか。で、世界大恐慌、The Great Depression っていうやつね。The Depression っていうでしょうか。ザ・ディプレッションが起こったわけですよ。世界大恐慌。それが起こった時代ですよね。1929年って言ったら。確かそうでしょ？そういう時っていうのは白人でも大変なんですよ。みんな大変。だからそれは黒人のね、女の人、母一人子一人。それは大変です。むちゃくちゃ大変ですよね。もう娼婦やるしかないですよ。で、このビリー・ホリデーお母さんはもちろん大人ですけども、ビリー・ホリデー自身は13歳ですよ。13歳の時にもうすでに、プロスティチュートにならなきゃいけなかったです。だけどもね、すぐに間もなく、なんていうの、やっぱり一応違法ですから、プロスティチューションっていうのね。だから何、まあ、警察にてこ入れされて、てこ入れじゃない、なんていうの、ガサ、なんだったっけ、ガサ入れか。ガサ入れされて、それで、まあ、母も子供も両方とも、アレステッド、ね、逮捕されて、その後、監獄にぶち込まれて、で、その後、ワークハウスというね、ワークハウスというところにぶち込まれたんですよね。ワークハウスってどんなところかというと、日本語でどういうのか知りませんけど、その中でも、ワークハウスっていうのを、この単語はね、僕は見覚えあって、イギリスの有名なチャールズ・ディケンズありますよね。その人が書いた、オリバー・トゥイストという小説ありますよね、有名な。ちょっと待ってね。チャールズ・ディケンズ。オリバー・トゥイスト。チャールズ・ディケンズが、まあ、19世紀の中頃、だから今から150年ぐらい前の人なんですけど、この人がね、オリバー・トゥイストという、人の、これ、男の子の名前なんですけど、オリバー・トゥイストという男の子の生涯というか、まあ、生き様を描いた小説なんですけど、まあ、オリバー・トゥイストは、もともと、なんかいいところのね、貴族か、なんかいいところの子供なんだけども、どういうわけか捨てられて、で、貧乏に、孤児として、オーファンとして、まあ、オーファンの、オーファネッジとか、ワークハウスで育ったんですよね、ワークハウス。ワークハウスっていうのは、要は、孤児ばかりが、みんなで、孤児ばかりがね、オーファンズばかりが、働きながら寄宿舎生活を送る場所みたいなんですよね。
ワークハウスね、そういうところで、まあ、大変な悲惨な生活を送って、その後最後になんか貴族になるんだったっけ、なんか親にね、親に出会って、それで親からその後は幸せにその親と一緒に暮らすという話だったと思いますけどね、よく覚えてない。僕これちょっと結構ね、この小説文体が難しいんですよ。ですから読んでもあまり英語ですよ、英文で読むとね、ちょっと難しいんですよね。日本語で読んでも難しいかもしれない、ちょっと分かりにくいかもしれないですね、翻訳によりますけどね。ともかく英文は結構凝ってて難しいですよ、ちょっと難しい英文だから僕あんまりよく分かってません。あすじやっと掴んだ程度ですよ、これね。それはともかくとして、そこで出てくるんですよね、そのオリバー・トゥイストがワークハウスで育っているという話から出てくる。でイギリスのその19世紀のワークハウスはまあ大変なところだったんですけども、おそらくはアメリカのこの当時の、ビリー・ホリデイと、それからお母さんとかぶち込まれたワークハウスもやっぱり大変なところだったろうなと、ものすごく大変なところだったに違いないんですね。そういうところで育ったんですよ、このビリー・ホリデイはね。でそういうような人が、まあ、後になって、1929年にも早速、1929年というのはビリー・ホリデー自身が14歳ぐらいですよ、14歳ぐらいで、まあ、監獄から出た後ね、ワークハウスから出た後、もう14歳にして早速ね、ニューヨーク のハーレムのナイトクラブでね、早速歌い始めてるんですよね。もう歌うしかないというかね、まあ、たまたま才能があったからよかったけど、才能がなかったら本当にそのまんま娼婦としてずっと生きるしかなかったんですけども、たまたま才能があったから一応歌い始めて、14歳にしてですよ、早速で、ろくに教育受けてないどころか、小学校もろくに通ってないみたいですからね。ですからもちろん音楽教育なんか全然受けてないわけです。どこに受けてないから、受けてないし、それからね、声の幅、レインジって方で、レインジね、声の幅だと思うんですけど、オクターブというか声域っていうのかな、声の幅ですよね、そのレインジがあまりにも小さい、そうなんですよね、この歌手にしてはね。だからそのレインジの幅が狭いくて、しかも音楽教育全然受けてないけれども、彼女の別の意味での才能がすごかったから、それでまあ上にのし上がることができたというような人みたいですね。まあ天才というかすごい人みたいですね。でまあなんていうのかな、もう30歳ぐらいの時に、30歳ぐらいの時に、待てよ、40年代か、すなわち彼女が30歳ぐらいになったらもうトップクラスなんですけどね、トップクラスの歌手なんですけども、でもやっぱりあれなんですよね、しょっちゅうドラッグスとかアルコールで、まあ、いや、そうアルコールばっかり飲んでて、それからそのドラッグね、一応違法のドラッグをしょっちゅう、なんていうのかな、ドラッグを服用してるもんだから、まあ、捕まるわけでさ、それで逮捕されて、で一応その頃1930年代か、1930年代のアメリカですから、ドラッグで捕まったりたら、もうそれだけでもうね、音楽界からも締め出されそうなんですけども、一応ね、行儀のいい音楽界からは、ミュージシャンの世界からは締め出されるけども、裏のね、ちょっとこうに裏の音楽界って言ったらなんか変ですけども、一応ねやっぱり、才能が認められてるから、一応は食いつないで生きたみたいですね。でも表舞台ではあんまり出ることができなかった。それでもね、その割にはしょっちゅうドラッグでも捕まってる割にはね、ですから悪名高いビリー・ホリデーなんだけども、それでもね才能がすごかったから、やっぱりね、カーネギー・ホールという有名なあれありますでしょ、カーネギー・ホール、カーネギー・ホールね、カーネギー・ホール、カーネギー・ホールね、カーネギー・ホールっていうなんか
なんかあるありますよね、そのなんていうのかな、劇場みたいなのがあって、そこで、何か歌を歌ったりすることっていうのはものすごくアーティストにとってはものすごいものすごく素晴らしいことみたいですね。トップのあのアーティストしかそのカーネギーホールで歌ったり踊ったりすることはできないみたいですね。カーネギーホールで歌えるだけでもすごいことなんですけども、そこでね、そこで歌うコンサートを開いたら、あ、もうあのチケットが売り切れちゃったんですね。普通カーネギーホールで歌うだけでもすごいんですけども、そこでまたチケットが売り切れるまで人気があるというのはまたもうすごいですよ、これね。それぐらい才能がすごかった。そのドラッグでいつも訴えられて、あの逮捕されてるのに、それでもなおかつカーネギーホールで歌うと、カーネギーホールで歌うっていう栄誉に恵まれ、そして同時にカーネギーホールで歌うということを聞きつけた観客たちが押し寄せてきて、早速チケットが売り切れてしまうという、それぐらいすごい歌だったんですよね。それでもやっぱり、それでもやっぱりそのドラッグとかアルコールやめられずに荒れた生活してるから、まあ最後にはそれが高じて病気になって、44歳ぐらいで1959年に惜しくも亡くなった人なんですね。そういう波乱万丈、まあしっちゃかめっちゃか無茶苦茶の生活を送った人なんですけどね。そういう人がこれを歌ってます。実に簡単です。で短いです。でこの歌い方、メロディーとてもじゃないけど僕よりも真似できません。なんか独特の歌い方しています。ものすごい独特の絞るような歌い方しています。僕には全然真似できないから、あのざーっとセリフだけ追っかけますね。 Southern trees bear change strange fruit ね、あの南の南部のアメリカの南部のね、木はこれを生み出している、奇妙な果実を生み出すとね。そのだから簡単に言うと、アメリカ南部の木には奇妙な果実がなっているということですよね。Blood on the leaves and blood at the root。葉っぱにはね、木の葉には血がついていて、根っこにも血がついている。Black bodies swinging in the southern breeze ね。黒人の体ですねが、南部のそよ風に揺られているということですよね。ですごいですね。で、strange fruit、hanging from the poplar trees。ポプラっていうのは例のポプラですね。ポプラの木からぶら下がっている何が、奇妙な果実がね。だから結局これね、うまいな、やっぱりね、このものすごい悲惨な、リンチで、白人たちがこうリンチで、黒人たちをね、ぶわっと、あの自分たちで勝手にね、あの木にぶら下げて、黒人たちを殺してるわけですよ。そういうようなことで、ものすごい、全部で2000人もアメリカで殺されたという話、2000人殺されて、そのうちの4分の3、すなわち1500人ぐらいが、黒人だったということですけどね、1500人ぐらいが黒人で、その犠牲者が1500人ぐらいだったということですけども、まあそれはそういうようなね、犠牲になっている黒人のこうぶら下がっているその黒人の死体がね、死体から血が流れている、それで、木のね、木の葉に血がついていて、根っこにも血がついていて、それをそういう死体をね、死体がその南部のそよ風に揺られているポプラの木からぶら下がっているって、もう実にうまいですね。こんなのとてもじゃないけど、これ書けないですよね、こんなもん。で、ところでこれ、ここ、fruit、root、これ、韻を踏んでますね、ライミングしてますね。次、breeze、trees、ライムしてますね。次、stanza 2に行きます。Pastoral scene of the gallant south, the bulging eyes and the twisted mouth, scent of magnolias sweet and fresh,
Then the sudden smell of burning flesh. A pastoral scene ね。Pastoral というのは、pastor。pastor という言葉がありますけど、pastor というのは牧師さんですよね。pastor。で、pastoral というのは、牧歌的な、のどかな田園のというね。田園風景のというか、そんな感じで。だから、この pastoral scene で田園風景というか、田舎の場面という感じね。のどかな。で、of the Gallant South。これ、Gallant というのは、いろんな役者でできるけども、勇ましい。勇ましい南部のね、アメリカ南部の。勇ましいアメリカ南部の、のどかな風景。田園風景。The bulging eyes and the twisted mouth. ね、これ、ここで、のどかな場面。勇ましい南部ののどかな場面って言っておいて、その後に、ね、こういう死体の、この顔つきを言ってるんですよね。まあ、不気味ですね。この、のどかな、なんとも言えない、ポエティックな、ポエティカルなことを言っておいて、それに死体の不気味な言葉を重ね合わせる。ものすごくうまいっていうかね、こんなの書けませんね。The bulging。こう目がギョロッとして、こう、突き出てるっていうことですね。突き出た目と、歪んだ口元ということですね。で、サウスとマウスが、これがライムしてますね。で、ところで、これなんで、口が歪むのがわかりますよね。こう、小岩に吊り下げられて殺されてるわけですから、口は当然歪みますよね。死体の口が歪んでいるのは、まあ当然だろうなと思います。目がなんで突き出るか。これなんか僕はあんまり見たことないけどね。そういうのを見た、あんまり見たのはないけど、まあ多分、ぐっと首を絞められて殺されたら、目がおそらく突き出てるんだろうと思うんですよね。突き出るってるどころか、目が本当にドンとこういうふうにね、飛び出てこういうふうに目がこういうふうに、うわー垂れ下がってる量ね。そういうこともありますよね。そういうようなことは、まあ、そういうのあんま見たことないけどもね、そういうふうに書いてありますね。なんか思いっきりびっくりされた、なんていうか、例えばの話、思いっきり後ろからバーン叩かれたらね、目が両方ともわーっと落ちる、こういうように落ちることもあるそうです。ほんまに。目が落ちるんですよ、こうやって。で、たらーんと下がるんですよ、こうやって。で、まあ、それの一歩手前の、こう、ぎょっとこう、突き出た状態なのかもしれませんね、これね。目が突き出る、やっぱりね、なんかすごい衝撃を、肉体的にすごい衝撃を受けると、目がぶわっと突き出たり、あるいは中、本当の意味で飛び出て、ベロンと垂れ下がるらしいんですよね。で、まあ、そういうようなことを言ってるわけです。次、セントマグノリアーズ。マグノリアーズというのは、木蓮。マグノリアーズという、マグノリアーズという、言葉が出てくる映画がありましたけどね。日本語の題ではマグノリアの花たちっていうタイトルの映画だったんですけども、英語の題はどういうんだったか忘れましたわ。マグノリアスだったかな、忘れましたけどね。その中でマグノリアスって出てきますわ。で、木蓮ね。木蓮の、まあ、香りというか、木蓮の匂い。なんていうの、甘くて甘美で新鮮な匂いということですよね。で、Then the sweet sudden smell of burning flesh。 うわー、ものすごいですね、これ。そして突然、そのなんていうの、肉体の焼ける匂いが突然やってくるというわけですよね。これはまたすごいですね。これ、こういうふうにね、まずのどかなことを言っておいて、次に悲惨なことを言って、次またのどかなことを言っておいて、また悲惨なことを言うというのは、これはうまいですね。で、フレッシュ。これ、韻を踏んでますね。ということで、これ、R と L が、日本人はごちゃごちゃになるから、これとこれ両方同じように発音してしまうんですけどね、よくたくさんの日本人は。次。
Here is fruit for the cows to pluck, for the rain to gather, for the wind to suck, for the sun to rot, for the trees to drop. Here is a strange and bitter crop.Here is fruit. ところで fruit っていうのは何回も出てきますけど、この fruit はあがついてませんね。あるいは、複数形になってません。これはあくまでも mass noun、質量名詞、あるいは uncountable noun、不可算名詞、数えられない名詞というやつですね。数えられない。それについては例えばジーニアス英和辞典を見て確かめておいてほしいですけども、複数形になったり、a fruit とか fruits という場合に、加算名詞になるときもあります。それは、種類を表す場合ね、たくさんの種類の果実が、たくさんの種類の果物が、この店には置いておりますということで、the various fruits. We have various fruits and vegetables.In our supermarket とかね、we sell fruits and vegetables。この場合は S がつくでしょうね。いろんな種類のフルーツを扱っているわけです。みかんも、りんごもね、バナナも扱っているということで、fruits、S がつくんですよね。ところが普段は種類をはっきり言わないときはこういうふうにね、fruit。種類を言わないときはこれは不可算名詞。Here is fruit。ここに、果物がある。果物というか、ここではあれですよね。まあ、果実。果物とは限らないですね。食べられない実かもしれませんからね。食べられない実。人間にとって食べられないものは日本語では果物と言いませんからね。まあ、果実というしかないかな。あるいは木の実というか。For the cows to pluck. ね。ここにね、果実があるんだけども、目牛がもぎ取って、まあ、食べるためのもんだと。ね。次に、for the rain to gather。これは、here is fruit の後に、for 誰それ to 動詞、for 何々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  to 動詞となってるわけですよね。だから、ここに、これこそが果実なんだけども、それはどんな果実かというと、牛がもぎ取るための果実なんだと。で、さらに、雨が集めるための果実なんだと。で、風が吸い取るための、と風が吸い取るための果実なんだと。それから太陽が、あるいは日光が腐らせるための果実なんだと。で、樹木が、落とすための果実なんだと。だからまあ、自然な訳し方するとそうですね、どんな感じかな。これこそ、この果実こそ、この果実を、この果実をで訳そうか。この果実を牛がもぎ取り、雨が集め、そして、風が吸い取り、太陽が腐らせ、樹木が落とすのであると。というような感じですかね。で、ところでね、ここは、これ、例えばこれをね、僕いつも、これ全部他動詞、他動詞、他動詞、他動詞と解釈してます。これね、これは他動詞でしかありえないけど、これはね、自動詞とも考えられますよね。これは他動詞だけかな。これ自動詞、他動詞両方ありますね。これも自動詞と他動詞両方ありますよね。でもね、これは自動詞と解釈できる場合もあるんだけども、これ自動詞で解釈したらなんか前後の関係がわけわからなくなる。やっぱり全部ここら辺は全部他動詞として解釈して初めて成り立つと思います。全部ね、全部他動詞だと僕は解釈します。自動詞ではありえないと思います。
自動詞で解釈したら変だと思います。 Here is a strange and bitter crop、ここに奇妙で、苦い、作物があるんだと、というわけですね。でこれで終わりなんですよ。たったこれだけ、ものすごく分かりやすいし、とても短いけども、これあのまあ実にまあ言ったら恐ろしいというかね、恐ろしい社会の現実をねそのまんまえぐるように描いてるわけですね。だから恐ろしいメッセージだとも考えられます。まあ、ともかく、これを、ビリー・ホリデーが歌ったのは1939年で、この歌を作詞されたのはその前の1937年です。まあ、いずれにしても30年代といえばまだ全然あの公民権運動なんていうものはそれほど行われてなくてね、あの公民権運動が華やかになったのは1960年代ですからね。でその中で1962年に、待てよ、1965年に僕の記憶ではマルコム X が暗殺され、1968年にマーティン・ルーサー・キングが暗殺され、で、そのあたりからやっとあのちょっと黒人のね地位がいくらか認められるようになって、一応少なくとも表面上はねそうなりましたけどね、1960年代。ところが1930年代って言ったらまだ全然その、黒人の地位は極めて低く、もうあの何あからさまに差別されてたんでしょうね、あからさまに。でところでちょっと思い出しましたけども、そのさっき言ったリンチングね、リンチングっていうのは、黒人に対するレンチング、黒人だけじゃなくてその他のね、いろんな人、いろんな、黒人以外の人種に対する差別も大いに行われてたんですけども、それはあの何、19世紀終わり20世紀の初めあたり、すなわちあったトーンオブザセンチュリーって言われるんですよね、すなわち世紀末、すなわち19世紀末ね、そのあたりにピークに達したんですって、リンチングはね。でその後もやっぱりねずっと行われてたんですって、あのあちこちで、その南部だけじゃなくてね、南部で特にひどかったんでしょうけどね、あちこちで行われてたんですって、そういうようなことは、書いてありました、ウィキペディアに。でまあウィキペディアを全部信用しちゃいけないんでしょうけども、もっと本当はもっといろいろなものを読まないといけないですけど、今のところちょっとまだそこまで勉強してません。もっと勉強したらまた発表します。それじゃあ今日はこれで終わります。